佐賀市の地名では、佐賀県佐賀市の地名の一覧を記す。進む今日、順遊日新赤松上野北川副兵庫鍋島、海正若須の木新佐西尾が高木瀬本城、加瀬金流久保泉巨税蓮池南川添大、宅間西川添中、川添四彩東岡富士諸富北諸富南、川上松林春日春日北,北佐賀市の小学校区の、およその一元校の町名を、 便宜上中心部、近郊部、郊外部の三つに分け、五十音順に列挙する。なお表記に関して、町と表記する大技は、住所表示では、零々町大技と大技をつける。ただし、西ヨガ町技今ず西ヨガ町技今ずをつでは、字をつける。また、三千村は、住所表示に大技をつけない。1889年の近代市町村制の施行により、 佐賀市が発足し、以下の34町が発足した。1922年、上野村を編入すると、それぞれ、大座から町に変更し、三町を構成した。なお、同名の町がすでにあったため、大座田伏せは、上田伏せ町となった。1954年から1955年にかけて、1町、10村を編入した。合併前の大座を継承して、 探市町という形で表記、45の大字を構成した。なお、同名の町を編入したことに伴い旧探市の町名が一部変更。1954年には本城町が本城元町に、1961年には波水家町が仙台町に改称している。波水家町、兵庫町の大字の変遷については、波水家町変遷表。 兵庫編遷表をそれぞれ参照。1966年以降、順次住居表示が実施されている。以下、発足した町と廃止された町を年ごとに列挙する。なお、1922年の神の村編入時点での、地域のうち、赤松町、ヨガ町、道相元町、西田大町、西魚町は住居表示未実施地区が残っている。また、逆に、 昭和の大合併期からの市域のうち、全域で住居表示が実施され、大技が廃止されたのは北川福町、木原、高木瀬町、高木のみである。2005年と2007年に七町一村を合併した。合併した地区は大技をそのまま継承している。ほとんどは、大技の前に九町名、町を冠する。三世村のみ、大技を表記しないものとした。 この地区の大技の変遷については、大和町寺の変遷、富士町寺の変遷、三瀬村寺の変遷、諸富町寺の変遷、川添町寺の変遷、東岡町寺の変遷、久保田町寺の変遷をそれぞれ参照。ありがとうございます。